朝の7時から、11時半までやってるというけど、はい、それ1種類になってるんですけど大丈夫ですか？あ、もう全然大丈夫です。はい、いいですね、このサバ。ちょっといただきます。ご飯はね、玄米ご飯ということで硬さのありそうな感じです。うん、なんか程よい硬さがあって、あの、いただきます。はい、というわけで今日はですね、玉野市玉というね、場所にやってきております。でこの前がですね、多摩の三井病院ということで、とあとこの造船所がねあります。でこの海上自衛隊の、まあ、歓迎と書かれてるんですけども、まあ、このエリアはね昔の海上自衛隊のね船作ってたりとかしてたんですけども、まあ、最近ねちょっとあのいろいろあって、作ることをやめたという話を聞いて、そこからいろいろと町がさらに衰退したような感じで、昔はこのね本当に目の前に玉野電気鉄道っていうのが通ってたんですけど、今本当このね、この今いる場所に鉄道が通ってました。でこの目の前が駅だったんですけども、今日はこの商店街を歩いて行くんですけども、本当にあのこの造船業が栄えてた時、まあ、昭和の70年代とか、僕もこの辺ね結構賑やかだって、人でごった返してたということで、飲み屋街とかもねあったりしたんですけども、やはり徐々にね、衰退していったということで、本当に昔ながらのお店あるんですけども、ほぼやってないということで。でですね、こちらの商店街、あ、ちょっとだいぶ後ろなんですけども、あの紳士服の春山の本店がね、あったということで、まあそれほど、まあ1号店ですよね、それほどあの栄えていたというエリアでございます。もう今となってはでございますけども、で今日はね、今朝の時刻の7時11分なんですけど もうこの時間からねやってる、お店に今日は行ってみようかなと、思います。かな、ここです。このピンク色のこのスナックがちょっとした目印になるんですけども、ここをずっとねまっすぐ行きます。だから曲がってからそんなに徒歩1分以内というか30秒ぐらいですね。このピンクの先にある軽食、まあタバコ軽食、軽食堂って書いてる場所です。ちょっと、ね、今日はねこちらのお店に行こうかなと思うんですけども、以前もねだいぶ前なんですけども、昼間のね暑い、まあ、夏だったかな、行きました。で今日はですね、毎週月曜日にモーニング朝食やってるってことでお邪魔しようかなと思います。こんな感じでね、ブラックボードに可愛く書いてますけど、朝の7時から、11時半までやってるということで、はい、こんな感じです。まあ、当然あの普通の日とかは昼ぐらいかな、まあ、レンタルスペースとして、使われているこの建物でもあるんですけども、もともとは食堂だったのかな、もうこの上に書いて、おそらく食堂だったのかなと思います。ね、この昔ながらの作りですけども、どれぐらいの時代のものなんでしょうか。このガラスショーケース、おそらく昔はサンプル的なやつとか置いてあったのかなと思うような雰囲気でもあったりしますけども、この写真ですね、昔鉄道が走ってたという、痕跡です。はい、ちょっと
入っていきましょう。ちょっと失礼します。事前に撮影許可もらったということで、でこちらなんですけども、駐車場も、存在しています。でもう店員さんに聞いたらすぐ分かると思うんですけども、もうすぐそこにあるので、はい、こちらですね。こんな感じです。はい、こんな感じで、あの可愛らしい、絵で今日の朝ごはんの内容が、示されています。はい、でこれ、普通にね、あのお昼ご飯もあります。プレートランチとか、お弁当、スープカレー。じゃあ入っていきましょう。失礼します。どうぞ。ちょっと失礼します。感じですね。おしゃれな感じですね。ここがあの昔の炊事場だったと思います。入り口兼炊事場なのかな。はい、おかずがちらほら載ってる、はいはいはい、ちっちゃいお盆になるんですけど、はい、それ1種類になってるんですけど大丈夫ですか。あ、もう全然大丈夫です。はい、月曜日限定です、ね、月曜日限定です。はい、そのため、じゃあ1つそのために来ました。ありがとうございます。はい、すいません。寒かったら行ってください。あ、すいません。あ、ありがとうございます。と酒粕の種類になってます。これちょっと酒粕のマヨネーズ、手作りマヨネーズなんですけど、はい、若干酒粕の匂いがする、ちょっと癖のある感じになってます。 ありがとうございます。はい、思っていた以上にすごい豪華な量が。あ、ありがとうございます。こんな感じで、このザ朝食ですね。そ、なんかそれを超えたような、なんかいいですね。え、これで650円なんですか。あ、そうです。で、あ、その日替わり的な感じで。そうです。あ、なるほど、うんうん、これ楽しい、楽しみっていうか、毎週来たくなるような感じです。はい、結構汁もすまし汁にしていろいろ、いろんな用途が、はい、ありがとうございます。ちょっといただこうかなと思います。いいですね、このサバ。ちょっといただきます。いきます。あ、うまっ。この程よい塩加減で、ご飯はね、玄米ご飯ということで、結構なんか硬さのありそうな感じです。いただきます。うん、なんか程よい硬さがあって、あの朝からなんだろうな、なんかシャキッとするような、そんな感じでございます。いただきます。うん、あ、いいですね。これも甘くない卵焼きですね。で、野菜使ってます。何の穴かな。いただきます。うん、あ、うまっ。こちらもちょっといただきます。
あ、これ美味しいですね。またこの麹の癖がまた病みつきになりそうな感じです。間違いない朝食ですね。いただきます。いただきます。家庭的なお味噌汁ですね。ちょっと懐かしい感じです。うん、あ、うまっ。はい、というわけでごちそうさまでした。本当にあの、なんだろうな、理想の朝食をいただけたかなと思います。で、ちなみにですね、もうこの建物なんですけども、だいぶ昔、もう30年40年ぐらい前にお好み焼き兼タバコ屋だったそうです。で、2階はこのなんか旅館というか泊まるとこだったらしいですね。まあなんか本当にそんな感じがする、今日のお店だったんですけども、この月曜日のほか、まあレンタルスペースとして、使われていたり、してるそうです。この朝食なんですけども、月曜日限定ということで、皆さんちょっとなかなか行きにくいかもしれないですけども、ぜひあの時間を見つけて、行ってみてください。本当にいいお店でございます。ありがとうございました。今年の抱負は元気で頑張ります。ありがとうございました。ありがとうございます。